こんにちは。明けましておめでとうございます。ということで、早速、今日は万年筆の動画じゃないんですが、ちょっとこういうのを買ってきたので、100均ですね。セリアかな。なので、ちょっとスタンプを作っていきたいと思います。で、これ商品何かっていうと、このお名前スタンプアルファベットっていうので、こういう風に、アルファベットと数字が一文字ずつこうチョコレートみたいになっていて、でこれ1文字ずつがそれぞれこれ切り離して使うみたいなんですけど、スタンプにここにこう型にはめていくとこれでポンって押せる3文字のスタンプになるよみたいなものだそうです。で今日はインクを試し書きとか普段するときに紙の名前と万年筆の名前とインクの名前を書き忘れるので、それをちょっと防止したくて、でそのためにこうペンとインクと紙っていうのを書く欄を作るためのスタンプをちょっと作っていきたいと思います。ではアルファベットを切り出していこうと思います。これ P がそんなに数が多くなくて、でなのでペンって書くときはP、最初の頭文字だけ大文字にして、あと EN を小文字にするっていう感じでやっていきます。ハサミで簡単に切れます。これで、ちょっと映ってたか。わかんないですが、P を切り落とせて、で、こうはめると、こう P っていうスタンプが押せるっていう感じみたいです。残りの字をちょっと切ってきます。で、切ってきたので、これをはめていきます。E と N をはめて、連結する向きがありますね。と連結するのにこうこの軸のところを向きを揃えた方がいいので、とりあえずこれをくっつけちゃって、で こっから PEN っていきたいので、こっちから PEN って入れれば多分大丈夫です。こんな感じです。ちょっと押してみます。スタンプパッドは黒を買ってきました。おお、ちょっと文字の感覚もうちょい冷たい感じもこうありますが、いい感じなので他のも作っていきます。こんな感じで3つできたので重ねていきます。ペン、インク、紙の順で多分書きたいので、上からこれここからクッてやったら入るんだろうか。あ、これで大丈夫そうですね。押すだけで大丈夫みたいです。こんな感じです。本当はこれ、ここがちょっとペコペコって取れそうみたいになるので、P をこっちに1文字はみ出させて、こう、こっからここまでに多分した方が良さそうなんですが、この縦を揃えたいので、これでいきます。で、押してみます。おー、ちょっと E のところ。インクつけれてなかったかな。インクつけれてなかったか、均等に力がいってないか。やっぱりこの子ちょっとへこみ気味ですね。あ、わかった。ちょっとね、R がはみ出、ちょっと浮いてたんですね、R が。ちょっと割とこう均等に押し込んでみたので、もう一回押してみます。結構全部の字をきれいに置くのは
まあ、これ、今11個にしてるからちょっと大変なのかなと思いますが、こんな感じです。でもまあ読めるからいいか。これで、こう、万年筆で書くときに、動画内とかですね、書くときに、ペンはこれで、インクはこれで、紙はこれ使ってるよっていうのを書きながら、支出をしていけたらいいなと思います。そんな感じで、セリアで400円かな？このペン、インク、ペーパーっていうのを作るので、400円だったので、結構作るのも楽しかったし、これから使えるので、ちょっと楽しみです。それでは次の動画まで、またね。